岡ソフトバンクホークス対読売ジャイアンツのゲームを解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしく。小宮山さん、大事な立ち上がりを迎えるわけですが、小宮山さんは現役時代、立ち上がりは特にどのようなことを考えられてピッチングされてましたか？とりあえずボールをしっかり狙ったところにコントロールできるかどうかというところが大事ですね。はい、そのあたり注目して立ち上がり見ていきましょう。次が2球目。今のはよく見ましたね。はい、変化球わずかに外れてボール、緩いボールできました。ライトに上がった。ライト掴んでワンアウト。バッターは2番に入っている坂本。杉内、まずは先頭バッターを打ち取っています。先発ピッチャー杉内、そしてキャッチャーは阿部。このバッテリーを初球ストライク。今のはバッターよく見ましたよね。はい、変化球わずかに外れてボール。真ん中打ちました。このフライはどうだ、落ちるか。ワンバウンドヒットになりました。バッターランナーは二塁まで。最初は変化球できました。ボールになります。あっと高めいっぱい。3球目は何か。インコース詰まりました。ここはフライになっています。さあ、これからジャイアンツが守備につきます。そしてマウンド亀井が打席に入ります。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。さあ、初球は何か。初球はボールになりました。スライダー外れます。ボール先行です。インハイ決まっています。次が4球目。今の球には手を出しませんでした。ストライクです。2ボール2ストライクです。インサイド落ちました。ヒットになった。先頭バッターを出して、バッターは2番に入っている吉川。ヒットでランナーを1塁に置いています。まずはインコース。できればゴロを打たせたいんで低めを攻めたいですね。そうですか。さあ、バッテリーどう組み立ててくるのか。このランナーをどう生かしてくるんでしょうか。気になる攻撃です。さあ、追い込みました。まあ、臭いコースなら手を出してくれますから、アウトローに外れていく変化球を投げたいですね。アウトコース打ちました。亀井が抑えています。ワンアウト。バッターは3番の丸。ワンアウトになっています。初球は何で来るか。インサイド外れます。胸元へ決めてきました。ストライクです。ランナーを警戒すれば当然速い球が主体となってきます。引っ張った。1・2塁間を破る。ジャイアンツピンチになりました。ワンアウトランナー二塁一塁。さあ、そしてバッターボックスには坂本が入っています。さあ、得点圏には先制のランナー。当然先制点を与えないようにしないといけませんね。なるほど、そうですね。インサイド落ちました。切れていきます。ファウル。インサイド落ちました。このチャンス打ち上げてしまいました。さあ、そして打席には岡本が入ります。さあ、ツーアウトにはなりましたがピンチは続きます。先ほどのアウトで流れを渡しませんでしたから、ここもしっかり抑えてほしいですね。なるほど、そうですよね。これはナイスボールです。はい、高めのストレート、ストライク。ここはあっという間に追い込んでいます。追っつけて打ちました。取ってスリーアウトです。2回になります。ジャイアンツの攻撃。バッターボックスには5番ウィーラー。ジャイアンツ得点に動きはありません。0対0で迎える中盤の攻撃です。初球は際どいところに来ました。ストライクです。
本、アウト、ワンアウト。打順は6番松原。杉内、まずは先頭バッターを打ち取っています。流しました、ファウルになります。低めの変化球です。いいボールが行きましたね。インローへキレのある変化球が決まっています。ワンボールツーストライクです。4球目は何で来るか。またファウル。変化球空振り、ツーアウトになりました。バッターは7番に入っている亀井。ツーアウトランナーありません。初球空振りです。2球目は何で来るか。2球目打ちました。サード取った、一塁アウトで3アウトチェンジです。2回の裏、ホークスの攻撃。バッターボックスには6番パーラ。ジャイアンツ得点に動きはありません。0対0です。ジャイアンツピッチャーが変わります。左バッターが続く。まず何を投げてくるか。インコース詰まりました。この打球はフライになっています。バッターは7番に入っている阿部。ワンアウトランナーありません。打ちました、セカンド取る、アウト、2アウト。バッターボックスは8番大城。2アウトランナーありません。取りました、一塁アウト、3アウトです。3回に入ります。ジャイアンツの攻撃。バッターボックスには指名打者のモタ。ジャイアンツ得点に動きはありません。0対0で迎える最後の攻撃です。西さん、この場面はどうしても出塁しなければなりません。高めのボール、ワンバウンド、ヒットになりました。先制のランナーが、さあこの終盤で先制のランナーを置いています。しかもノーアウトです。バッターボックスには小林。まあこのランナーは絶対返したいですから、まずは得点圏に進めるべきでしょうね。はい、さあここは送ってくるんでしょうか。ふわふわっと上がった、わずかに切れてファウルボール。ファウルです。内野はバント警戒してませんね。ゲッツー体勢ですね。そのようです。変化球空振り、ワンアウトです。ランナー一塁は変わりません。打順はトップに帰って丸。先ほどの打席はライトフライに倒れています。ワンアウトランナー一塁です。これが2球目。低めの変化球は決まりません。ボール先行です。うちのボール打っていった、わずかに切れてファウルボール。これが4球目。変化球外れました。打ち上げた、三塁線フェアになった、レフト線へのヒット。さあチャンスを広げていきます。さあそしてバッターボックスには坂本が入っています。いい場面でいいバッターが続きますね。さあ一打先制のチャンス。まあこの試合お互い譲れない展開ですから、こういったチャンスは大事にしないといけませんね。なるほど、そうですね。ホークスピッチャーが変わります。一打先制の、えぐるような投球でした。今のはバッターよく見ましたよね。膝元、変化球がわずかに外れています。追い込まれました。まあ、次は臭いところも打っていかなければいけませんね。まあ、インコースのボールに重点を置いて待つ感じになるでしょう。変化球打った、セカンド取った、際どいタイミング、二塁アウト。これから3回の裏、ホークスの攻撃。バッターは DH 松原。ジャイアンツ得点に動きはありません。0対0で最終回を迎えています。高めギリギリです。
158キロ。インハイ際どいコース、内へのボール外れました。先頭バッター歩かせました。ノーアウト。初球は何から入ってくるか、内から入りました。いや、ツーシームから入ってきましたね。なるほど、そうですか。外の球打った、掴んだ、一塁送球、一塁アウト。さあ、そして打席には吉川が入ります。さあ、ワンアウトになりましたが、一打サヨナラのチャンス。初球から際どいコースをついてきます。さあ、2球目は何か、ファウルボールです。さて、バッターボックスの吉川、どういうバッターなんでしょうか。まあ、走力が売りのバッターですね。ああ、そうですか。さあ、勝負してくるのか。ストレート打った、抑えた、一塁アウト。ランナー二塁はそのままです。さあ、そしてバッターボックスには丸が入っています。嫌なバッターに回ってきましたね。さあ、2アウトながら得点圏にはランナーが残っています。次が2球目、ふわふわっと上がった、掴んで3アウト。サヨナラは免れました。回は4回の表に入っています。ジャイアンツ打順よくこの回はクリーンアップから始まります。バッターボックスは3番吉川、先ほどの打席でセンターへのツーベースヒットを放っています。ジャイアンツ得点に動きはありません。0対0で迎える最後の攻撃です。もちろん併殺狙い、外に逃げるようなボールでした。ホークスピッチャーが変わります。一打先制の場面で、この打席ゴロを打たすようなボールには気をつけたいですね。なるほど。インサイド打った、一塁アウト。ワンアウトランナー三塁二塁です。さあ、そして打席には岡本が入ります。ここは好打順ですから勝負どころですよ。さあ、アウトカウントが一つ増えましたが、なおもチャンスは続きます。まあ、このチャンスは逃したくないですから、ここで得点してしまいたいですね。なるほど。ストレート打った、ファースト取った、一塁。さあ、見送ります。ワンボール。内へ、これは決まった。高め際どいところ見送りましたがストライクです。ワンボールツーストライクです。外の球打った。ファーストが抑えた。そのまま一塁に入ってスリーアウト。ソフトバンクホークス最後の攻撃になります。ここで打順は4番に回ってきました。先ほどの打席はファールフライに倒れています。ジャイアンツ1点リードで迎える最終回です。ジャイアンツピッチャーが変わります。一打同点。初球からツーシームを投げてきましたね。もうちょっと低く行きたいですね。なるほど。さあ、キャッチャーどこに構えるか。危ない球です。よどい球、わずかに外れています。これでスリーボール。いやー、角度のあるクロスファイヤーいいですね。はい、ストレートが決まっています。フルカウント、打ち上げました。掴んでワンアウト。ワンアウトランナー二塁一塁。さあ、そしてバッターボックスには岡本が入っています。嫌なバッターが続きますから気が抜けませんね。さあ、ワンアウトになります。初球打っていった、ワンバウンドヒットになった。セカンドランナーホーイ。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですね。まずはインコース、ちょっと高いですね。できれば低めでゴロを打たせたいですね。そうですか。さあ、バッテリーどう組み立ててくるのか。
ました、まあ、ピッチャー有利のカウントですから、外に逃げるボールを引っ掛けさせたいですね。見逃しで三振を奪います。バッターボックスには代打の原、大歓声を背に打席に立ちます。さあ西さん、なんとかサヨナラに持っていきたいですね。もう意地で作ったチャンスですからね、ここで決めたいですよね。インサイド打った、ショート取った、一塁アウト、これで3アウト。最後追いつきましたがサヨナラはならず、試合終了です。ゲームは引き分けながらも規定によりジャイアンツが勝利しました。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで失礼いたします。